こんにちは、スイレンのウクレレ大ショロマンです。今日はですね、さらばナポリですね。またナポリの歌を歌ってみようと思います。これは今日の羽織はちょっとそのナポリの元気な感じで、でもこれ近所の、リサイクルショップの閉店セールで300円の羽織でございますけれどもね、300円でも可愛い、花火みたいで可愛いかな。でさらばナポリ、作詞というか訳詞ですね。モンマナオエ様、ナオエ様だったっけな、はい、この方もすごいいっぱい作詞をされていて、でこの方の本をまたポチッとポチッと押してしまって、はい、いろいろ増えてきてますね。はい、まだいろいろあるので楽しみにしてください。はい、じゃあそうですね、C から始めましょうかね。 C から始まるやつで、それが終わったら F から始まるやつをやってみますね。はい、じゃあ C からの方いきます。こちら C と F と、今度は多い、ちょっと多いですね。 G と D マイナーと A マイナーと E7 ですね。C と F と G をセットで覚えて、 D マイナーと A マイナーと E7 をセットで覚えると覚えやすいですけれどもね。その1ライブを作ろうと思ってるんですけど、まだ作ってないんですけど、作ったらブログの方にアップしますので、はい、またご覧ください。早く作らないと。はい、ではですね、行ってみますね。さらばナポリ。別れの時よ、いざいざさらばナポリよ、いとこ今別れる、思いは残る懐かしみなあと、ルルルルルさらば、ルルルルルさらば、この世の楽園ナポリよ、いざこの世の楽園ナポリよ、忘れじなれを、みそらも雲も思い出草、涙にむせぶナポリよ、さらばルルルルルさらばルルルルルさらば、この世の楽園ナポリよ、いざこの世の楽園ナポリよ、いざ。はい、さらばナポリでした。はい、そうですね、まあ、こういった感じでナポリの歌を歌うとこも元気がこう出てくる感じですね。私はね、ナポリは行ったことないんですけど、イタリアはちょっと行ったことがあって、手長エビが美味しかったです。あとキノコが美味しかったです。一緒に行ってたお友達はなんかキノコのステーキって、こんな大きいキノコ、ステーキにしてもこんなに大きいキノコを食べてましたけどもね、あれは本当にちょっともらったんですけど美味しかったですね。はい、手長エビは大好物です。はい、ではですね、 F から始まる方いきましょうかね。声が高い人はこっちの方が、 F の方がいいですね。歌いやすいと思います。しっとり歌いたい時は C で、なんかきれいめに歌いたい時は F がいいかもしれないですね。はい、では行ってみましょう。別れの時よ、いざいざさらば
ナポリよいとこ今別れる思いは残る懐かしみなとルルルルルさらばルルルルルさらばこの世の楽園ナポリよいざこの世の楽園ナポリよするとなんかちょっとグッとこう奥行き感が増すのかなと思います、うん、はい、では、歌詞と、コードはブログに書いてありますのでどうぞご覧ください。では、また次回よろしくお願いします。さようなら。